こんにちは、豊さん、はい、今ネオ投手、ネオ投手、はい、ネオ投手がどうしてるかというのはご存知ですか？中日な、はい、もう二段モーションの足ブルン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 じゃ振り込むように、そうなんです、投げてる、今ファームで投げてるんですけれども、はい、まあ、直近の先日の試合では4失点ということでちょっと打ち込まれてしまって、でフォームも変わりました。足を一回ブランとやってから投げるとい う、ね、なんか足を振り込むように、まあ、2段になってな、はい、でそれも大きく振り子のようにね、そうなんですっていうふうに、まあ、あのフォームも変わって現地で見ているファンの方からは、まあ、ちょっと試行錯誤しているのかなとかそれ日々考えてるよ。そうですね、いい投げ方をということなんでしょうけれども、はい、なかなかやっぱり本人も結果が出せない、好投しても例えば次打たれてしまうとか、なかなかこうもがいているような状況が続いているんですけれども、多分ね、俺はネオの中でバッターとしてもどうのこうのっていう考える時があるんだろうな、うん、日々の中で、まあ、例えばピッチングのことを考えてて練習の時はね、で、あ、今日一日終わった、はい、寝ましょうかって言った時に頭の中に、あ、バッターとしてだったらどうなのかなとか、でバッターをやってる時は、ね、結果が出ない時、はい、さあ寝ましょうと、俺ピッチャーだったらっていう、こういうね、迷いが俺は多分ねまだあると思うんだよ。で2頭もの1頭も得ずでさ、うん、一番中途半端な時にいるんだと思うんだよね。まあ、そうですね、まあ、ずっとそうですよね、うん、だからもうどっちにしろはっきり決めた方がいい。これ投手で行くって一応決まったって、じゃあ自分の気持ちの中だよ、本人のってことですか、うんうん、だからあなたアナウンサーやりたい、うん、でもアイドルやりたいわみたいな思う時期があったでしょ、うん、ちょっとなかったですね。あ、それは失礼しました、それは失礼しなかったですか。まあ、でも確かにそのピッチャーで行くのかバッターで行くのか、やっぱりね、能力が高い人とか、うん、どっちつかずの人間で、うん、例えば矢沢、日本ハムの、はい、ね、二刀流でどの方の振り込みがあった、うん、結局1年目は使われたけど2年目はあまり出てこなかったでしょ、うん、やっぱりね、そういうカットが中にあるんだって、はい、そういう人って、うん、だからね、もう断ち切るしかないんだよ、どっちかを、うん、断ち切れないんだったら二刀流やらす、はい、本人の責任で、うん、これが一番いいと、最後に、最後に二刀流をやってやれって、うん、両方やれって、ただ今ピッチャーでその実績ができていなくて、うん、そうさ、バッターでもなくて、うん、どうしたら、いや俺は、うん、もうピッチャーお前そしたら無理だと、はい、ね、俺だったらもう叩きつけるよ、野手、うん、やれと、はい、もうね、野手、うん、でもういろんなことをやっていった方が、うん、あのね、やっぱね、ピッチャーのプレートさばきだとか、うん、いろんなことを見てピッチャー型じゃないと思う、選手として、うん、俺は野手型だと思う、はい、うん、だからピッチャーでは俺は大成しないかなっていうことは考えてる。それは豊さん、いつぐらいから、あ、いや最初からだよ、最初からだったんですね、うん、じゃあもう中々、彼がマウンドに立った時に、あ、この子はピッチャーじゃないなと思った。ピッチャーの風格がないんだ、そっか、見てて、それは投げ方とかも含めてってことですか？含めて野手がマウンドに登ってるっていう感覚でしか見れないんだよ。うーん、体型含めて、はい、所作、はい、そういうものが含めて全部、うん、あ、この子はやっぱ野手なんだなと思ったよ、うん、俺の目はね、はい、ただその時のやっぱ監督によってどうしても面白いよ、ね、振り回されちゃってる。ピッチャーの監督は野手やる、そう、野手の監督はピッチャーやる、そう、なんでなんでみたいな、そうですよね、だから素質を自分の目から遠ざけてるみたいな、なあ、そうなんですよ、ね、俺の責任じゃないよみたいな、なんか不思議ですよね、そう考えればなんて確かに、だから外野手やった時期ももちろんありましたし、ピッチャーやった時期もありましたし、あのね、ショートで無理だったら俺セカンドだったらできると思う、え、内野で、うん、それはなんか違うんですか、やっぱショート向きとセカンド向きでネオ選手、やっぱ送球が悪いよね、多分全力で投げるのは、うん、多分大丈夫で、ショート向きなんだけど、うん、俺動きはセカンドだと思う。それどういったところからセカンドっていうのはあるんですか？これはね、調べたら分かるよ、うん、これはね、こうやって手を引っ張られるとこんななるとか、こっちだとこうなる、なんかやってきたね、やってきた、ね、いや、あのね、それをやったら多分セカンドって出ると思う、俺の目に狂いがなかったら。そうなんだ、ショート向きではない、あの動きは。セカンドだったらね、動きのいいセカンドになれる。外野じゃなくて、豊さんはセカンド、外野空いてない、中日
いやそれだったらセカンドでは教えた方がいい。でもセカンドに今田中美希也選手が、じゃあ田中美希也が1年間持つだけのスタミナがあるかっていうと、そうです、ね、やっぱネオの方がスタミナがある。はい、そしたらネオが仕上がったら田中美希也がいらなくなると思う。うんうん、そのぐらいには慣れる素質は持ってるっていう。いやそれは分からん、触ってみないと。あ、そっか。あと性格がある。あ、田中美希也は育つ性格はしてる、うん、そのぐらい体力がない。そうですね。ネオ選手は性格的にはどうなんでしょうね。例えばなんかこう、あれはね、寝食ともにしなきゃダメだよ。そのぐらい浸透していかないと。そっか、うん、その表面だけの会話じゃ無理ってことですよね。まあ、表面の会話じゃなくて表面の会話から説得して、うんうん、ね、グーの音も出ないぐらいの理論を叩きつけない。そうか、多分自分の中で何かガンとしたものがあるんでしょうね。いや、ある信念というか、まあ賢いことだからね、うん、それは賢い子は必ず持つから、バカほど扱いやすいよ。あ、まあ、ピュアというかね、純粋ですもんね。そうそう、信じやすい。お前いい言葉知ってんだよ、ピュア。はい、ピュアだし、うん、いやだからやっぱりね、それを素直にさせるっていうのは、それを上回る理論を持って納得させることで、うん、だからそこから始めないと彼はやっぱこう聞く耳を持たないし、成長はしていかないと思うね、うん、だからまあショートは、まあ、中日は、ね、村松が出来上がってきてる、はい、福永とかも周平も石川もいろんな人がいる。ブリュック選手も。でもセカンドがちょっと手薄かなっていうことを考えると、俺はネオセカンドを鍛えてみたいなと思う。間に合いますか今。十分間に合う。今24歳、徹底的にやったら1年で仕上がる。それには本当に徹底した守備を教えられるだけのコーチがやっぱり中心。いや、打たなきゃいけないから。それは打つのはいろんなところに引きずり回していくよ。理論のところに何が合うか。ああ、そうかそうか、馬型かとか牛型か、なんかありましたよね。そうそう、馬とかライオンとか、ね、縦振り横振り、うん、もういろんなとこ連れてって、お前何がやりたいって、うん、もうとにかく引きずり回して連れて行ってやらす。これきちっとあの1年間徹底してもし教えたら、セカンドで何番打つタイプの選手になるんですかね。そう、吉田さんの予想では、まあ1番でもいいし、2番でもいいし、3番でも、うん、7番でもいいし、8番でもいいし、ひらみタイプになってもいいし、うんうん、ひらみタイプになったら、まあ、例えばショートでね、ショートという重労働のところを守って2割6、7分打てば、うん、もうひらみなんか十分評価されるわけだから、はい、そういう風になるんだったらそれでもよし、うん、でもそれ以上本当に打てるんであれば足も使えてっていう風になってくれれば、まあ、1、2番タイプでもいいし、うん、このブランクも大丈夫ってことですよね。ブランクになってない、野球やってるんだから。なってない、なってない。バットの暇な時振ってるよ。まあそうですね、打席立つわけですもんね。振ってるよ。そうか、うん、でも高校から卒業してすぐプロ行って、ここまでこう納得いくシーズンを終えられなかったって何が原因なんですか。これ時代だよ、時代。これはコンプラとかバーラとかいろんなことを言う人がいるからそうなってる、うん、ネオなんかね、本当にね、首根っこ捕まえてもやれみたいな感じでやったらね、すごくいい選手になってる可能性はある。あとはピッチャーの、ね、もうね、なんか自分たちの方が上だよみたいな、うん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 、ね、コンプラとかパワハラとかあるから、うん、ね、それを立場を利用して、うん、だから縦の社会っていう話を別の動画でしたと思うんだけども、はい、うん、そういうのがちゃんと確立されたら、あの子は多分育ってたと思う。だ時代が育てなかった。あとはその時のその自分が入った時の監督やコーチとの巡り合わせっていうのも何かありますよね、きっと。いやでもね、あのネオとかに関して言えば、与田の時もそうだし、立浪監督の時もそうだけども、愛情を持ってやっぱなんとか育てようと、ね、うん、目玉だったから、はい、まだその当時はね、うん、でもう目玉が薄くなってきてるけども、白内障かなんかになって。いや、それはなってない、だけどこれからまだ時間はある。あと2年、2年で仕上げろ。今ならまだ間に合います。絶対間に合うと思う。俺も絶対自信ある。セカンドで育て上げてバッターに専念。まあセカンドが本当は見てみなきゃわからないけどもね、うん、まあセカンドで、まあでもショートで甲子園優勝したりだとか、うん、ピッチャーでも優勝してるぐらいだから、それは内野の素質は多分あるんだ、うん、だからそしたらできるよ、期待で言ったら。あとはもう一つ、そのトレードの可能性っていうのはあるんでしょうか。例えば現役ドラフトだったり、本当にシーズン中のトレードだったりとか。あんねん。教えてください。
まあドライチなのでなかなかね、まあ、そうだなあれなんでしょうけど、まあ、預けるという形だったら新庄監督に預けたいな。見てみたいですね。これはやっぱ思い切って使うから、うんうん、形にするから。そうですよね。誰がお前軍事がお前サード守ってると思ってるよ。そうですね。で最近ねキャッチャーも最近キャッチャーやらしてそうなんですよ。いやだからあのぐらいやっぱ使うんだったら度胸を持って使わないとな、うん、思います。もうだから新庄監督ぐらい深かったね今いや思います。新庄監督ぐらいしかなんかネオ選手の適性を見極めてチャレンジさせられる監督っていないのかなとか。いや新庄監督は、うん、やらないと生きていけねえぞってこの世界で、うんうん、ね、藁をも掴むつもりでやれ、はい、それ掴めなかったら終わりだぞって、うん、いなくなっちゃうぞって、その覚悟を持ってやれって、うん、だから与えてやるって、うん、その代わり掴めっていうような監督だよ。だから今よりも厳しいですよ状況。もちろんもちろん状況としたらもしかするとでも使ってくれるからよか。そうですね。必ず使うでしょ。それでお前のミスは俺の責任だからって言って使ってくれるから、うん、いいか、お前どんなエラーしてもどんなミスしてもいい、うん、それから一生懸命やれ、うん、その結果が止まらなかったら俺の責任だから、うん、俺が悪いって言っていいから、うん、言ってくれるよちゃんと。そうか。逆に中日だからしかもドラ1ですごく注目された選手だから大事に何とかしなきゃいけないっていう風な中でここまで来ちゃってるっていうのもあるんですか。まあそれもあるかもわからないけども、うん、責任転嫁っていうことも考えられるよね。いろいろ。そういういろいろな要因がそうですね。いやいやもうお前やっとけみたいな。うん。でこっちでっていう。そうか。っていうようなこともまあそれはないと思うけど、なんかそう感じさせる部分も中にもあったな。そうです。まあだけど、まああれだけの素質を持ってる人っていうのも。ね、中途半端に終わらすっていうのはもったいないしな。そうですよね、うん、これ豊さんがおっしゃったように例えばショートにまた野手に戻すにしろもう一回コンバートさせる期限っていうのはタイムリミットっていうのはいやこれもう秋だ。もう秋がラストってことですか。もうそうだよ。もうこれ遅れたらもうネオはちょっとかわいそうな感じになるかも。そうか。もう目の前に迫ってますね選択というかリミットが。そうだ。うん。では次本当にどなたが監督になるかまだ分からないですけど、その監督の方針で秋までにどうするっていうふうに決めなければネオ選手のその、まあ、選手生命じゃないですけれどもに関わってくるよね。そうなりますよ ね。待ったなしですね。もう、まあ、そうだな。だから、うん、俺の意見は野手で、うん、あの能力だったら俺はセカンドできると思うんだけども、ちょっとノックを打って見てみたいな、うん。外野はポジションがないからっていうことですか。外野はいつでもできる、うん、ああそういうことか。一回経験あるから。はい。でレーザービームできますもんね。できるから、うん、ただやっぱ中日としてはセカンドが空いてて、うん、まあ空いてる風になってるけど、うん、まあだけどライバルはいるよもちろんね、はい、まあだけどセカンドというポジションでなんとかならんかなっていうのはちょっと考えるね。そうですね。まあ、タイムリミット、ユタカさん的に考えるにはこの秋のキャンプまでがおそらくタイムリミットとなるだろうと。あの子はね、理論より愛情を感じる子なんだよ、多分。ファッションなんでしょうね、ここのとか、うん、いや、だから愛情をかけられても我が子のように接してくれるような指導者だと、うん、多分ね、言うこと聞くよ。ユタカさん、臨時コーチ行きませんか、秋、中日も。めんどくせえな最後にそれ最後になんで最後になんでちょっと待って、どっから引っ張って理論連れていくとか連れ回すって言ったのにめんどくせえなっちゃった。いやいや、だって俺一回関わるとさ、うん、気になっちゃうんだから。あ、そうか、最後までね。そういう性格だから最後まで見とってやらなきゃいけない。そうですよね。俺の方が見とられるけど、ね、本当にお選手にね確かにね。いやだけど、いやこう言ってんだったら行くよ。うん、行くよ。なんかちょっとそのバッティングも含めて守備もその代わり1週間くれって、うん、寝食ともにして。そうそう、うん、1週間もういろんなとこ引きずりましてた今日はこの理論の先生のとこ見てもらってとか、そうそう、振ってみろって打ってみろって、うん、どれが一番合うってどれをやりたいかって、うん、自分で決めろって。 そうか。そしたら俺もその理論を聞いて、うん、いい悪いっていうのを聞いといて、うん、じゃあ俺の理論が合うっていうんだったら俺の理論でもいい、うんうん、だけどそうじゃなくて今いろんな理論ができてきてるでしょ、はい、そのいろんなところに連れてって何が合うのかっていうのをまずやって、それが良し悪しは何なんだっていう、うん、で、ね、悪くなったらこうなる良くなったらこうなるっていうことをしっかり
その人たちとディスカッションしてちゃんと渡すよ。豊さん行きましょうよ。なんで行きましょう。それだけ行きましょうよじゃないよ、うん、そうだ、要請されないと大きなお世話になる。そうかそうか、逆に言われちゃいますもんね。だからそのぐらい熱いコーチが誰か、コーチなのか誰かがついてくれるといいんですけどね。まあそうだ、うん、でもピッチャーやるしかも分からんからね。あ、そうだ、こんだけ語っといて、こんだけ語っといて、分からないよ。そうですよね。でも俺はピッチャーより可能性は野手の方が絶対あると。これはもう来シーズンどういう風に起用されるのか、うん、ちょっとこういうところも引き続き注目しながら日本選手を追っていきましょう。来シーズンも、はい。